猫を抱っこすると想像の2倍伸びる。猫の視力は人間の10分の1くらいだが、動体視力は非常に優れている。猫は未知のエリアを探索することでストレスを解消する。猫は前歯が細すぎるあまり舌をしまい忘れる。猫は臓器を